思い出せないよな W。 ゆすれる直前か。仕事してたわ。サッカー。1日前でも当日でもいいよ。まだ生まれてねえわ。寝てた揺れた途端に隣で寝てた嫁がしがみついてきて目が覚めた。一岡山って、揺れたんか。父申し訳ないほどに揺れなかった。本当にすまん。中黒。当時卒業間近の大学生で、都内のホテルの厨房で短期バイトしてた。揺れの一番激しい時に、食器の乾燥機が台座から外れてこっちに向かって下ってきた。に同じや。仕事してた10階にいてモニター押さえるのに必死やった。ピーヌかと思った。ネトゲ W。旧何県に住んでた。20年前の図面を改めて引き直すために、せっせと座標を入力していました。13ずっと都民だよ。高層ビルに入ってるホテルだったから、それはもう揺れた揺れた。レストランでも皿やグラスが雨あられ。スプリンクラ。頭がグワングワン揺れて俺具合悪いのかと思ってたら、カーテンもふわりと揺れて、テレビ見たら関東で地震やってて、これはでかいやばいと直感した。揺れまくった13日に東京遠征予定だったから準備中だった。もちろん新幹線の切符も払い戻しして遠征は中止。午前中スノーボードやってて、昼からボートピア行って船券買おうとマークしてたら揺れた。避難誘導とかは特になくて、おっさんたちが、長いな、取り合え。5年前も金曜だったな。第2土曜日で明日休みだな、から的楽な感じだったわ。夜勤だった。お台場付近で仕事してた。座ってる椅子が揺れで行ったり来たりするので机に当てた。神奈川で仕事してたわ。先に停電になってから揺れが来た。ついに関東大震災が来たのかと思ったが、震源地が宮城と知ってびっくり。東京タワーと近くの高層マンションが折れるんじゃないかと思うくらいグワングワン揺れててビビった。学校早く終わったからドラマの再放送まで寝てたら、寝てるうちに地震来てた。自分の誕生日だけどあんま覚えてない。確かケーキ食ったな。2011年3月10日って確かカンピーが辞めるとか言ってなかったっけ。毎年恒例のスレだな。自宅でご飯食べ終わってまったりしてた。大阪揺れたとかほんまか。どの休日だったような気がする。休みの日でテレビ見てた記憶。東方関西隅田がうちでテレビ見てたら地震速報流れて、やべえ大地震やって思ったら、臨時ニュースで安藤優子出てたと思ったらこっちもゆらゆら。大分に住んでたんだけど、こっちまで津波が来るみたいなニュースがあって不謹慎だけどドキドキしてた。今でもめっちゃ覚えてる。てかあんな経験忘れないわ。セックス。シカゴパブリックラジオ、シカゴのラジオ放送で今朝特集してたけど、追悼の意を表明するのと同時に廃炉処理できてないやんじゃ。OW ゆすれる雨が回るワールドワイドウェブって、あの時ははしゃいでた。テレビつけたら大変なことになってた。仕事アットマーク